林部聡です。さて2月最初の日曜日、節分、立春、お杉、暦の上では春ですが、まだまだ寒い。全然春じゃないですよね、まだね。そして花粉もね、飛び始めて、寒さ、花粉、インフル、コロナとひどい仕打ちですよね。そんな2月ですが、林部聡のセブンスアニバーサリーコンサート、にじめいてが今月の21日に東京のサントリーホールで開催されます。雨が上がった後には虹が、きっといいことがあります。なんかここまで台本を読んでると、なんかありました、ミヤディねっていうことが気持ちが、そう、文章に載ってるんですけれども、なんとね、おみやディレクターがですね、コロナにまずかかって、昨年末にね、で今年に、最近というかインフルにかかって、さらに家ではエアコンが壊れるというね、寒波の前にミヤディの家が大寒波っていうことがね、起こったらしく、きっといいことがありますと文章に載っておりますけれどもね、メッセージでもね、やっぱりコロナ陽性になりましたとかね、結構いただくんですよ。ちょっと読もうかなと思いますが、とうとう恐れていたことになっちまいました。そうです、新型コロナ陽性。林部さん、絶対にならないでね。喉の痛さ半端じゃないんです。私、嘘はついていないのに針千本飲まされました、でもセブンスアニバーサリーコンサート、にじめいてのコンサート前でよかった、楽しみにしていますということですが、まあね、かなり数も増えてますから、かかっている陽性になった方も増えているでしょう、そしてミヤディのようにダブルパンチ、トリプルパンチぐらいね、食らっている方もいらっしゃるかと思いますので、本当にかかるのはしょうがないと思うので、その後ですよね、体調管理含めよく休んでいただけたらなぁなんて。僕もやっぱりコンサートに今着々と準備していますけれども、もちろんかかっちゃいけない、あとはその他の体調管理などもね、喉の調子を整えていかなくちゃいけないので、前回まで僕すごい鼻声だったんですよ、あえて言いませんでしたけれども、それに対してもメッセージたくさんいただいているので、しっかりこの日のために、でその前にもコンサートたくさんあるのでね、日々整えていきましょう皆さんでね、ということで、今日はですね、とっておき